佐藤宗之助作、横浜港。僕の母だ。古めかしいローマ字綴りの横浜港。軽気球の上がった少年時代の夢の背景に、のろりのろりと出てくるウィッコのイギリス古事記や、マンデリンを頭に乗せたクロンボの物売り、シャブヤ女が自転車に乗ったり、競馬の赤い騎士が公園で宙返りをする、不思議な東海岸の移民地、街角の肉屋に幽霊が出てアメリカ独立祭の卓上の花火を食べる、遥か南は南アブラジル、売られてきた象が幕をかぶって上がってくるやら、パイナップルとマンゴーが球児の前だれから転がり出る、街角のホテルがシナ人のアヘンの煙の中に変な街灯をつけて三角派の絵を描く、僕の恋人の港、仲間の港、破綻鏡色の横浜娘に一生たたられて、今でもふらりふらりとしたボヘミアの一帯が寂しい移民隊の女子供を南風に包む、あの古風な桟橋の霧を持った白い幻が、ハワイ帰りの娼婦やトルコの赤いカフの目をひらひらひらめかす山の手の風車だ。この東方のぽっかりした夢色の港が、僕の小児を含み、負を含み、異様な犯罪を隠してくれる暴風の街灯だ。あの裁判所と市役所と墓地とに、若い春の日は埋められ、刺繍されて、バスには泣いて死んでいく港。いつかここから飛行する太平洋の熱望が、そのまま鳩場の紙くずに紛れて、年を取った僕の背広が帆柱にぶら下がり、強風の信号にでもなるときに、横浜港よ、あなたは母だ。真っ黒にすすけた手を挙げて、漆黄の鳩を叩きながら、次々に来る時代の扇を開いてくれ。